こんにちは、経済ナビ北海道です。今日は八雲町の八雲町と一緒に町の経済八雲をお伝えします。八雲町、そして八雲の皆さん、よろしくお願いします。八雲町は持ち米を PR するのが仕事なんですが、3年前に誕生して以来すっかり人気者になりまして、お菓子もできているんですよね。さて、八雲といえば農産物、そして海産物に恵まれ、美味しいものがいっぱいある町。さらにたくさんの北海道で一番がある町なんです。そんな八雲の元気の源、秘密にも迫ります。番組では今回も調査隊が町の方へアンケートを行いました。ご協力いただいた皆さん、ありがとうございました。では早速その結果をご紹介します。じゃん、八雲を代表する企業は、第5位はこちら、熊石新総水。そして第4位は銀婚湯、北海道では珍しい純和風の温泉旅館です。まずは5位の熊石新総水を取材しました。熊石新総水は海洋新総水を使った商品の開発と販売を担う会社です。熊石地区では2003年から毎日3500トンの海洋新総水を汲み上げ、アワビの養殖や港の荷さばき場などで使っています。取水のための建物に入ると謎の地下空間が広がっていました。ここは新総水の取水ピットといいまして、ここからホースが沖合に4400メートル出ておりまして、水深が343メートル、そこから汲み上げて。海洋深層水とは、水深200メートル以下にある海水で、普段目にする海の水に比べて細菌が大幅に少ない一方、ミネラルは豊富で1年を通じて水温は一定です。海洋深層水は誰でも利用することができます。いろいろと魚洗ったり野菜の畑に薄めて使ったりしています。海洋深層水を活用しているのが熊石深層水です。建設会社を経営する利根社長は、深層水の取水が始まった13年前、新規事業として塩作りを決断しました。大体週に3回ぐらいですね、2トンずつ。およそ2000万円をかけて設備を整えました。ここでね、1日今のこういう状態でもうただ蒸気を飛ばしてるだけで、次の日今度それをね、この平釜に持ってきて、そこで今度また1日塩の結晶ができるまで煮詰めていく。上のこの澄んだところだけを今度その真ん中の かまどに持って行って、そこで今度菜園塩作り。1トンの海水から取れる塩はおよそ18キロ。平らな釜で作ることで切れ味があり、海のミネラルを豊富に含んだ塩が出来上がります。主力の塩は百貨店などで人気があるといい、昆布エキスを入れた藻塩や餅、珍味なども開発し、商品の幅を広げています。当初よりもね、緩やかな伸びはしているんですが、まあ、そんなに極端じゃなくて、まあ、大体平均したその伸びというか。塩分を取り除いた水の製造を始めたところ、畑作農家から引き合いが多いといい、今後は農業利用も増やしていきたいと話します。八雲町を歩いていたら不思議な銅像を発見。徳川さんとしか書いていませんが、一体誰？そして外国人観光客になぜか人気となっている場所とは？